大雨や洪水に備えた水防訓練が6月14日に行われ、市民らが土のう作りなどに参加しました。日南市や県などが毎年実施しているこの訓練には、消防隊員や消防団、それに帯地区の住民など合わせておよそ250人が集まりました。訓練は記録的な集中豪雨による水防本部の設置や、宮崎地方気象台から市への情報伝達など4つを想定。甚大な災害となる切迫した状況が予想されます。最大級の警戒と万全の防災対応をお願いいたします。以上です。はい、了解いたしました。避難勧告、避難指示などの万全の対策を取りたいと思います。消防車がサイレン、警鐘を鳴らしながら住民へ避難勧告の広報をしました。訓練本部が避難勧告などの避難勧告を発令した。酒谷川の堤防が決壊する恐れがあることを想定に、参加した人たちは川の氾濫や住宅への浸水を食い止めるため土のう作りに取り組んでいました。消防隊員に教わりながら袋の中に砂を詰め込んでいき、土のうを積み上げる積み土のう工法を体験。このあと堤防の斜面にビニールのシートを貼る水防マット工法の訓練も行われ、本番さながらに挑んでいました。土のう作りを体験した人は、実際の被害があった時にこういったことができるかどうかというのがちょっと心配ですかね。やっぱ初めてなんで容量がやっぱ分かってなくて、なかなか砂を入れるだけでも難しくて時間がかかってしまいました。災害になった時に生かされると思いますね。訓練の最後には、増水した川の中州に取り残された人がいるという想定で、消防隊員による救出訓練も披露され、参加者たちは熱心に見学していました。